俺は今、2学期中間テストの問題を解いているところだ。今回の試験範囲は、素因数分解20問、1問5点といったところか、すでに17問解き終わっている。残り3問。今回こそ、満点を取れ。これ、素数、なのか？素因数分解で素数が出ることはまずない。そう思っていたのだが、どうやらそうではないらしい。おそらくこれは素数だろう。そのまま91と書いておくとするか。次だ。これまた素数か。立て続けに素数が出るとは。そうか、分かったぞ。奴の狙いが、最後の3問で素数を出し、混乱させようとしているな。だとしたら次も、やはりな。おそらくこれも素数なのだろう。これで俺は、満点だ。